こんにちは、ポータルです。いつもありがとうございます。今回は手軽にハイキングを楽しんでみたいという方や身近な自然を気ままに楽しんでみたいという方に非常に好評なアイテムのご紹介です。初心者の方だけでなく日頃いろいろな遊びを楽しまれている方がサクッと手軽に歩いて楽しむ際や運動不足の解消に山を歩いて運動する際のお供などにもとても最適です。また毎回お伝えしておりますがアウトドアのアクティビティを楽しむ道具は楽しむ遊びの種類やエリアによって良し悪しが変わるものだと思っています。これから山や山間部の遊びを楽しんでみたいなという方はぜひお近くの専門店でいろいろと相談してみてください。きっと皆様の楽しみたい遊びに合った道具をいろいろとご提案いただけます。今回ご紹介させていただくのはミステリーランチのギャラゲーターというコンパクトなデイパックです。商品説明は概要欄にウェブサイトのリンクも貼っておきますので合わせてご覧ください。またミステリーランチというブランドのご紹介は前回の動画でもお伝えしましたので合わせてリンクを貼っておきます。ギャラゲーターは容量が19リットルのコンパクトなデイパックです。軽量で丈夫な生地を採用しながらも手頃な価格が魅力のアイテムです。僕の店では手軽なハイキングや自然の中の散策を楽しむ方や身近な里山や低山のハイキングを楽しむ際、また半日程度の渓流釣りなどを楽しむ方、サイクリングを楽しむ方やお子様用のハイキング用のパックとして、またはタウンユースのパックとしても毎シーズン好評いただいているアイテムです。気軽に身近な自然の中をのんびり歩きたいと、そんな方やそんな気分の時に最適なアイテムです。それでは機能面のご紹介です。何より個人的にミステリーランチらしさを感じるのはコンパクトでありつつも丈夫な素材を採用している点です。そしてミステリーランチの代名詞ともいえる3ジップデザインを採用しており、荷物の出し入れなどが容易に行えます。トップにはジッパーポケットが設けられ、車のキーなどを紛失しないようキークリップがついております。両サイドにはボトルポケットが設けられていますので、ハイキングの際のドリンクやポールの持ち運びなども便利に行えます。コンプレッションストラップがついているので荷物が少ない時などにも便利です。ウエスト部分のストラップは取り外しが可能なので、使用しないケースでは取り外して使えます。ハイドレーションに対応しています。手頃な価格で軽量かつ丈夫で使いやすいギャラゲーターは、手軽な散策や身近な低山や里山を歩いて楽しむ際、半日程度の渓流釣りやサイクリングのお供として、またお子様用のハイキング用のパックとしてなど、身近に自然を楽しみたいという方やそんな気分の時のお供に最適です。ぜひ皆様の毎日の生活の中にごく自然に身近な自然を楽しんで息抜きをするような時間を取り入れていただき、快適に素敵な時間を過ごしていただけたらとても嬉しく思います。これからアウトドアのアクティビティを楽しんでみたいという方が素敵な遊びの時間をお楽しみいただき、いつか一緒に遊べるのを楽しみにしております。身近な自然を手軽に楽しんでみたいという時のお供におすすめなアイテムのご紹介でした。今回も最後までご覧いただきありがとうございました。皆様が素敵なアウトドアを
お楽しみいただけますように。